今回は柚子の甘露煮の作り方をご紹介します。砂糖控えめで作る今回のレシピは、柚子本来の風味が感じられる上品な甘露煮です。お茶受けにもぴったりですよ。柚子の種も皮も無駄なく使っていきますので、ぜひ最後までご覧くださいね。このチャンネルでは、体に優しい季節の料理や暮らしに役立つ情報などを配信しています。ご興味ある方はぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いいたします。まずは柚子を用意します。今回は割と大きめの柚子なので3つ用意しました。皮はよく洗っていきましょう。洗い終わったらピーラーで皮を剥いていきます。包丁で剥くよりもピーラーを使った方が黄色い皮だけを薄く剥くことができるのでおすすめです。柚子の黄色い皮は少しだけ硬いので、剥いてから煮ることでトロトロの甘露煮になるんですよ。柚子の黄色い皮は別に使いますので、捨てずに取っておいてくださいね。柚子のヘタを取っていきます。包丁の刃元をかけてぐるっと回します。柚子を半分に切ります。種に引っかかるのでちょっと切りづらいです。種はスプーンの柄の部分を使って取ると簡単に取れますよ。結構奥の方まで種が入っているので、取り残しがないように取っていきます。柚子の種の多さには毎回驚かされます。基本的に柚子は種が多いですが、品種によっては種がないものもあるんだそうですよ。系統は木頭系や山根系、大谷式などが有名だそうです。私は未だに種なし柚子に出会ったことがありません。この種は甘露煮ではなく別のものに使っていきますので、捨てずに取っておいてくださいね。柚子の種は冷蔵や冷凍保存することができます。すぐに使う場合は冷蔵保存で大丈夫ですが、ある程度種を集めて一気に消費したいときは冷凍保存がおすすめです。お砂糖の量を決めるために柚子の重さを測っておきます。フライパンは大きすぎるのは避け、柚子がぴったり入るくらいのものを使うのが理想です。重さは 321g でした。今回はごく少量のお砂糖 10% で作ります。普通の甘露煮は50から 60% ほどと大量にお砂糖を使いますが、お砂糖を控えめで作ることで柚子の香りも感じられるさっぱりとした甘露煮になりますよ。柚子の甘露煮というと苦味を取るためにこの段階で茹でこぼしたり水に一晩つけたりするレシピが多いですが、今回は茹でこぼしたりはしません。茹でこぼすことで柚子の栄養も流れ出てしまうので、そのまま甘みをつけていくのがいいと思います。お砂糖はごく少量なので、代わりにみりんを入れてコクと照りを出していきます。みりんはお米から取れた甘みなので血糖値が上がりにくく、体に負担をかけにくい甘味料なんですよ。みりんの量は柚子の 30% 入れるので、今回は 90ml 入れました。そしたら火をつけます。水などは入れず、柚子から出てくる水分だけで煮ていくので、焦げないように火加減は常に弱火です。弱火でじっくり煮ることで、柚子もトロトロで柔らかくなりますよ。早速柚子から水分が出てきましたね。
柚子の表面に砂糖が乗ってしまったので、残らないように裏返します。蓋をして煮ていきましょう。さらに水分が出てきました。柚子全体が煮汁に浸かっていないので、時々裏返しながら煮込んでいきましょう。だいぶ煮詰まりました。ここまで来たらもう目は離さないでくださいね。あっという間に水分がなくなってしまいます。こんな感じに柚子全体が透明になったら完成です。美味しそうですね。保存容器に入れていきます。冷蔵保存で2ヶ月ほど日持ちします。砂糖を 50% ほど入れたものは半年ほど日持ちしますよ。もちろん冷凍保存もできます。小分けにしてからラップに包んで保存しましょう。キラキラしていますね。出来たてはトロトロですが、冷蔵庫で冷やすと弾力も出てきます。プニプニしていて、また違った食感が楽しめます。見るからにトロトロで甘酸っぱい甘露煮はお茶受けにも喜ばれますよ。フォークで簡単に切れるくらいに柔らかくなっていますよ。いただきます。爽やかな甘みで美味しい。口の中に入れるととろっととろけます。甘すぎないので食べてもくどくならない。一つ食べるだけで満足感があります。素材の良さを存分に感じられる甘露煮です。次は柚子の皮の活用法をご紹介します。動画が長くなってしまうので、種の活用法は後日別の動画でアップしたいと思います。柚子の皮を刻んでいきます。量が多くて刻むのが大変な場合は、フードプロセッサーにかけて粉々にしてしまっても大丈夫です。刻んだ皮をフライパンに入れていきます。塩を入れます。柚子と塩をなじませます。よくなじんだら火をつけます。火加減は弱火です。焦げやすいので注意しましょう。柚子の皮の水分を飛ばしていきます。すぐにカラカラになるので絶えず混ぜましょう。
柚子の皮がカラカラになったら OK です。別のお皿に移して粗熱が取れるのを待ちます。冷めるとこんな感じにサラサラになります。この状態で使っていただいても OK ですが、今回はパウダー状にしていきます。ミルサーをお持ちでない場合はすり鉢に入れてすりつぶしていきましょう。サラサラのパウダー状になりました。おにぎりに混ぜ込んだり、天ぷらにつけたり、しゃぶしゃぶにつけても、お魚のソテーに振りかけても美味しくいただけます。2、3ヶ月日持ちしますが、湿気を含んでしっとりしてしまうこともあります。お米を数粒入れておくと除湿に効果がありますので、ぜひ試してみてくださいね。甘さ控えめ、柚子の甘露煮と柚子塩パウダー、いかがだったでしょうか。柚子の栄養を丸ごと閉じ込めた甘露煮は、心も体も癒してくれる極上のデザートですよ。とても簡単なのでぜひ作ってみてくださいね。最後までご視聴していただきありがとうございました。